こんにちは、スバシバスです。今年も花見行ってきました。毎年花見は一人で行くんですけど、今年はね、チャンスが何度もあったので計3回も行っちゃいました。ちょっと写真があるんですけど、どうですかね。めちゃくちゃ加工してるんですけど、超美化してる。ここはね、湘南台の神奈川県藤沢市湘南台の遠行公園っていうところなんですけど、僕がね、もう10年くらい前から、こういう人生の節目にね、毎年訪れてる場所なんですよね。すごく綺麗で落ち着く場所なんですよ。で、今年はここと別で、もう2箇所回りましてですね、霧原公園っていうところと、あともう一つ、ちょっと公園の名前忘れちゃったけど、行ってきました。計3回。え？違う。3回、4回か。4回だ。昨日もちょうど最後、もう満開。あ、もうこれ明日になったら、散っちゃうだろうなっていう、もう、完璧な満開の時で、その夜桜だったんですけど、昨日は夕方に行ったので、最後の夜桜、今年の見納めの夜桜を見てきました。最後の最後でね、見えてよかった。で、今日になったら大雨の予報になってて、あーもうこれ散っちゃっただろうな、って。そう、雨降ってるのを外で、家から眺めながら、よかった、見れてよかった、って、計4回ぐらいね、今年は、一人花見をね、堪能してきました。もう十分見たわ。ね、ちょうど人生の節目だし、よかった、今年はたっぷり見れてよかった。時間もたっぷりあったしね、無職になってから。いやー、ほんとこれからどんな人生が始まるんでしょうかね、今年はね。楽しみで仕方ないわ。もう自由だから、何をするにも。ね、みんなは新学期、新生活、ね、いろいろあると思うけど、入学、クラス替えとか、受験とか、新しい仕事とかね、いろいろあると思いますけど、どうですかね、今年は。皆さんどうですか？大丈夫そうですか？大丈夫そう？大丈夫そう？俺と一緒に頑張ろう、乗り越えよう。ね、俺はいつも YouTube にいるから、いつでも会いに来てね。いつでも会いに来てね。コメントしてね。ということで、ありがとう。じゃあ、またね。バイバーイ。